こんにちは、平石紗衣子です。もうすぐ水ぬるむ春ですが、皆さんはいかがお過ごしでしょうか。さて、三鷹市の市政の動きをお伝えするみるみる三鷹、今回は粗大ごみなどの出し方について詳しく取り上げます。また井の頭恩賜公園の開園100周年に向けた事業の一つとして実施されている井の頭池の貝堀の模様も合わせてご紹介します。清原市長の一言コーナーともども、どうぞ最後までごゆっくりとご覧ください。それではまずはじめに、粗大ごみなどの出し方についてのご紹介です。入学や就職、転勤などの時期にあたる年度替わりのこの時期は引っ越しシーズンともなっており、毎年粗大ごみなどが大量に出される時期でもあります。引っ越しを機に不要なものや古いものは処分をという時、ごみとして何が出せて何が出せないのか、手続きはどうすればよいのか、またその費用はなど、よくわからないという方も多いようです。今回はこうしたことについて、ごみ対策課の高林課長補佐に詳しくお伺いしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。3月は入学や就職の時期で、この時期は街中でも引っ越しの風景をよく見かけますが、ごみ対策課さんにとってもこの時期はやはり忙しい時期なのではないでしょうか。はい、毎日市内を回って収集している家庭ごみですが、やはり1年で大量にごみが出るのが年末年始と3月4月の引っ越しシーズンですね。そんな忙しいシーズンを間近に控えて大変恐縮なんですけれども、今日は引っ越しの時に出るゴミをどのように処理するか、題して引っ越しゴミの上手で正しい処理方法について詳しく教えていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、今回はですね、こんなフリップを用意させていただきました。こちらはですね、この3月に市外に引っ越しする予定の A さんが引っ越しをしたいときに処分したいゴミを絵にしたものです。タンスにソファー、冷蔵庫などの家具や家電製品、それからスキーの板やベビーカーなんかもありますよね。この A さんをモデルにご説明いただきたいのですが、よろしいでしょうか。わかりました。それではどこから説明しましょうか。はい、それではまずこちらの家電製品からいきましょうか。 A さんは引っ越しを機に冷蔵庫やファンヒーター、それから扇風機を処分したいということなのだそうですが。はい、大きさが30センチ以上ある家電製品は一部の例外を除いて市が粗大ごみとして収集しています。例外といいますのは、テレビ、冷蔵庫、エアコン、洗濯機、衣類乾燥機の5品目です。これらの品物は家電リサイクル法という法律で販売店や製造メーカーが回収しリサイクルすることになっています。A さんのこの冷蔵庫も買ったお店にご相談いただくか、家電リサイクル受付センターに収集を依頼してください。それ以外の扇風機やファンヒーターは家具と同じように粗大ごみとして市が収集します。はい、同じ家電製品でも違うんですね。この他に市では収集しないものはありますか。はい、実はいろいろありまして、例えば車のバッテリーやタイヤ、耐火金庫や大型のガスボンベ、変わったところではボーリングのボールなどは収集できません。いずれも処理には危険を伴うなど、特殊なリサイクルを必要とするものは収集できません。市の収集に出せるかわからない場合は、ごみ対策課へお尋ねいただければと思います。はい、わかりました。それでは続いて、ソファーやタンスや収納ボックスですね、プラスチックの、こちらは粗大ごみとして出してもいいんですよね。はい、大丈夫です。ただ粗大ごみは通常のごみ、例えば燃やせるごみや燃やせないごみなどのように、指定の場所に出しておけば収集されるというものではありません、はい、事前のお申し込みと所定の手数料が必要です。まず手数料ですが、
粗大ごみは大きさや重さによって品物ごとにポイントが決まっています。このポイントで手数料が決まります。基本は10ポイントが1000円、15ポイントが1500円、以降5ポイント増えるごとに500円を加算するという仕組みです。例えばタンスは2ポイント、イラストのようなソファーは5ポイントというようになっていまして、はい、A さんの場合冷蔵庫を除いて合計で14ポイントとなります。なるほど。ということは1500円の手数料で済むわけですね。そうですね。次に出し方ですが、事前に粗大ごみ受付センターへお申し込みをいただきますと、収集日と粗大ごみとして出す品物の種類とポイントを確認して手数料をご案内します、はい、それから手数料に応じた粗大ごみ処理券をお近くのスーパーやコンビニなどで購入していただき、粗大ごみに貼って所定の場所に出すというのが基本的な流れです。なるほど。事前の申し込みが必要ということですね。そうですね。よく処理券を貼って出したのにちっとも収集されないといったお電話をいただくことがありますが、今申し上げたように事前の申し込み制となっておりますので、よろしくお願いいたします。はい、わかりました。家電製品や粗大ごみのことは大体わかりましたが、例えば古本とか古着とか引っ越しの準備をしているといろいろと思いがけなくごみが増えてしまうということがありますが、その時はどうしたらよいのでしょうか。はい、いわゆる多量ごみですね。4袋以上のごみを一度に出したい場合、多量ごみといって粗大ごみと同じ扱いになります。この場合市の指定収集袋を使う必要はありませんが、事前のお申し込みと1袋1ポイントで計算した手数料が必要となりますので、引っ越しが決まったらいるものといらないものを余裕を持って早めにチェックし、引っ越し前までに少しずつ出していただくのが良いのではないでしょうか。また古紙や古着は分別することで資源としてリサイクルされますので、この方が地球にもお財布にも優しいと思います。そうですね。私も引っ越しの経験がありますが、不要品の処分には大変だった思いがあります。でも今日のお話を聞いてよくわかりました。はい、もしわからないことがありましたら、お気軽にごみ対策課までお問い合わせください。また市内の全世帯に配布しているリサイクルカレンダーにもこうしたことが詳しく書いてありますので、ぜひ参考にしていただきたいですね。はい、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ごみに関するお問い合わせはごみ対策課までどうぞ。また粗大ごみについてのお申し込みとお問い合わせは粗大ごみ受付センターまで。家電製品5品目の処分については家電リサイクル受付センターまでどうぞ。それでは次に、1月25日と26日に行われた井の頭池の貝掘りの模様をご覧いただきましょう。普段は広々とした水面が広がっている井の頭池の底から現れたたくさんの外来魚たち。現在井の頭池で池の水をポンプで汲み出しての貝掘りが行われており、1月25日と26日延べ260名ほどのボランティア市民が池の底に入り、魚の一斉捕獲を行いました。かつての井の頭池は江戸の町の水源として使われていたほどきれいな水をたたえていましたが、都市化が進むにつれ湧き水も枯れ、水質も悪化してしまい、現在は池の水はポンプで地下水を汲み上げ循環させています。公園を管理する都では開園100周年にあたる平成29年度に向け、本来のきれいな姿にこの井の頭池をよみがえらせようと、三鷹市武蔵野市などと協力しながら貝掘りを実施することとなったものです。公募で参加したボランティア市民が水を抜いた池の底に入り、網などで9000匹近くの魚を捕獲しましたが、目立ったのはやはりブラックバスやブルーギルなどの外来種。外来種が増えるにつれ、口細やナマズなどの在来種はかなり少なくなってきており、
捕獲された在来種は貝掘り後のきれいになった池に戻す予定です。なお水を抜いた池は1ヶ月ほど天日干しし、お花見シーズン前の3月下旬には再び以前の水位に戻されるとのことです。見慣れた井の頭池がという感じでしたが、池の底には投げ込まれた自転車などもかなりあったとのこと。かけがえのない井の頭池です。みんなで大切にしていきたいものですね。それでは最後に清原市長の一言コーナーをご覧いただきましょう。皆様こんにちは、三鷹市長の清原恵子です。さて2月8日には久方ぶりに三鷹市内にも大雪警報が発令され、たくさん雪が積もりましたが、2月9日の都知事選挙の日には早朝から市民の皆様の雪かきが行われ、本当に心から感謝をいたします。地域の支え合いによりまして、おかげさまで東京都知事選挙も無事終了しました。さて三鷹市のかけがえのない市民の皆様との取り組みは共同です。目標を共有し、それぞれが力を出し合い責任を果たしていく、さまざまな形が町会、自治会、住民協議会で展開され、民学三校の共同が進んでいます。それを支える三鷹市市民協同センターは、市民の皆様からの提案を受けて、私が市長になりました年、平成15年、2003年の12月1日に開館しました。そして10年、2月11日に開館10周年記念式典シンポジウムも行われました。私たちの大切な地域の力、町会自治会の皆様と NPO の皆様をつなぐ取り組み、頑張る地域応援プロジェクトも、この共同センターを指定管理者として運営している NPO 法人三鷹市の市民共同ネットワークの皆様と市が共催をしています。私たちはかけがえのないこの地域で共に支え合いながら暮らしていくために、さまざまな工夫が求められています。三鷹市の市民共同センターは地域のさまざまな支え合いを支え、そして新たな共同を紡ぎ出す、その取り組みをしてくださっています。 NPO 法人市民共同ネットワークが設立されたのが平成20年、そして市民共同センターの指定管理者を引き受けてくださったのが平成21年の4月、そして10年の歩みは三鷹市の共同の新しい形を生み出す拠点として、これからの未来を切り開いてくださることでしょう。町会、自治会、住民協議会、そして市民共同センターに連なるさまざまな個人団体の皆様、これからも三鷹市とご一緒に新しい共同の形を生み出してまいりましょう。それでは市民共同センターでもまたお目にかかります。いかがでしたでしょうか。今回のみるみる三鷹、先日ふと夜空を見上げるとオリオン座がくっきりと見えました。本当に綺麗でしたよ。皆さんはもうご覧になりましたか。それではまた次回のみるみる三鷹をどうぞお楽しみに。